こんにちは。中古テレビ会議 .com 店長の二谷です。ポリコム HDX シリーズ用12倍カメラ。こちらの故障修理についてのご案内です。メーカー保守契約をしていない場合には、故障修理は非常に高額になりますし、修理期間も長期になります。当店では同じモデルの中古品を販売しており、修理費用よりもお安く取り替えることができますし、在庫があるのですぐに取り替えて使うことができるので、大変おすすめです。詳しくは概要欄にあります商品ページへのリンクからご覧いただければと思います。どうぞよろしくお願いいたします。